少し車動くとすごい異音がするそうです。なんか物が挟まって擦れてるような。現場でジャッキアップしてみました。絶対バックプレートに石挟まってるね、これ。石挟まってますね。見えるかな？ちょっとカメラには映んないかな。はい、撮れましたね。これ。この小石がバックプレートとローターの間に挟まってました。何もブレーキは分解してなかったんで、分解整備にはならないですね。現場で、対処できました。よかった。